はい、皆様こんにちは。はい、今回もやっていきたいと思います。今回の話題は久しぶりになりますね、バレーボール観戦のお話になります。7月からサマーリーグ始まりますよね。私の方に割とよくある質問なんですけれども、どの座席の位置から撮った時に何ミリのレンズを持っていけばいいのかと、そういったお話は実際に行ってみないとわからないというところがございますよね。私の場合なんですけれども、去年サマーリーグ西部大会に行った時に、もちろん会場は違うんですけれども、スカイホールトヨタで撮影した時のお写真をお見せしながら、どのぐらいの座席の位置を取ればいいのかなっていう参考にしていただければなと思っています。もちろん会場によって距離って結構変わってきますけれども、まあ、大体おおよその目安としてお話ししていきたいなと思いますね。まずサマーリーグはですね、天皇杯皇后杯なんかも同じなんですけれども、観戦するには2階席になります。2階席というとですね、最前列には落下防止のアクリル板とか手すりなんかがありますよね。ですので位置によってはその手すりとかがね、あの写真に写っちゃったりする可能性があるので、それを考慮すると1番前とか2番目よりも3番目4段目の方が見やすいかなっていう感じは自分の中ではあるんですけどもね。あと一番最前列の方だと、あのそのアクリル板とかガラスって結構その会場によって違うんですけども、写真を撮った時に写真にあの反射が映り込んじゃったりする場合があるんですね、角度によっては。ですので一番前の席っていうのは逆に写真を撮るっていう目的だったらちょっと私は遠慮したいかなって自分の場合は思ってます。もちろんそのフィルターを使うとか角度によってとかそういったことがあるので一概には言えないんですけどもね、まあ、4段目ぐらいが一番見やすいかなとは思いますね。で、あとは、撮影する際にではですね、何ミリのレンズ持っていけばいいのっていうお話が結構、質問でもあるんですけれども、そこで私が実際にこの日に持っていったカメラとレンズ、EOS R5 のボディと、あと、マイクロフォーサーズ機の GH5S、 その2台を持っていきましたね。で、持っていったレンズが70-200 とあと100-400 っていうレンズなんですけども、その作例を実際にお見せしながら説明していきたいなと思っています。それでは作例の方をご覧になっていかがだったでしょうか。ご自身の目の前のコートで行われている試合でしたら、だいたい300ミリぐらいあればいろいろ取れるんじゃないのかなって思います。そこから欲張って反対側コートの選手を取りたいとか、左右のコートで行われている試合を取りたいとかってなってくると、400ミリ、500ミリ、600ミリって欲が出てしまうわけですよね。
今回私がこの GH5S というマイクロフォーサーズ機を使ったのはですね、100-400mm っていうね、ライカのパナライカのレンズがあるんですけども、それがマイクロフォーサーズ機なのでフルサイズ換算だと200-800mm っていう広い、レンジをね撮影することができるので、もちろん、F 値は開放で 6.3 って暗いんですけれどもね、暗いためにシャッタースピードを稼ぐことができません。ただマイクロフォーサーズ機で ISO 12800 以上まで上げてしまうと、もう本当にそのディテールの喪失感がね、目に見えてわかるようなちょっとのっぺりとした、ね、画質になってしまうので、許容範囲を超えてしまうかなというところで、シャッタースピードの、ね、調整がちょっと難しいなっていうところはございました。その中で例えば私が普段 SNS に投稿しているようなレシーブで飛び込む瞬間とかね、空中でピタッて止まるような写真を撮りたい場合はちょっとシャッタースピードを上げなければいけませんので、そういった写真は今回はちょっと難しいなと思うんですけれども、逆に例えばあまり動きのないシーン、例えば、ガッツポーズで喜んでるシーンとか、選手の明るい表情とか真剣な表情、まあ、話し合ってる真剣な表情とか、まあ、そういったその時の状況で撮れるシーンを撮ればいいと思うので、まあ、シャッタースピードはあまり稼げなくても撮れる写真はあるんじゃないのかなって私は思いますけれどもね。800ミリ相当まで撮影できるっていうこと自体がね、このマイクロフォーサーズ機のすごいところかなって思います。今なんかはもう OM-1 っていうね、まあ、OM システムのフラッグシップ機とかありますし、まあ、本当に今の時代ってマイクロフォーサーズ機の機能もね上がっていますので、私はこういう撮影においては、まあ、800mm とかね撮れるマイクロフォーサーズ機って、まあ、望遠の撮影においては向いてるんじゃないのかなって私は思いました。それに今のマイクロフォーサーズ機って高感度のノイズもね、一昔前に比べたらだいぶ良くなってますから、私はありなんじゃないかなってこの時思いましたね。それではこの辺りで締めたいと思います。こちらに私の SNS のアカウントを貼っておきます。お気軽にいいねと、フォローよろしくお願いします。こちらの YouTube チャンネルはこうしてバレーボールの撮影のお話とか、カメラを始めたばかりの方向けに主に、動画を作っています。機材レビューなどもやっています。それでは、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ここ最近は SNS のフォロワーさんも増えてきて、YouTube のチャンネル登録者数も増えてきて、皆様に大変感謝しております。ありがとうございます。それではこれからもよろしくお願いいたします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。失礼いたします。